じゃあキャプテンのマイク白方重要から、その前に坂本陽介監督失礼しました。何か変わるという話から入って、現に今日5点取って、優勝することができました。今日ぐらいみんなが信じてチームが一つとなって今後の戦い、できるように、また止血に向けて日々努力していきますんで、間違いなく去年は超えていくと思います。超えますんで、今後ともよろしくお願いします。マイク泣け泣け。無事、ちょっとホッとして終わった時は涙がちょっと、優勝することができてありがとうございます。正直ここまで多くの人が頑張れ頑張れ頑張れ、どこどこやろ見に来てくれると思ってなかったんで、そんなわけないやろ。頑張れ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 。みんなで優勝本当に喜べて、本当に嬉しいです。でもまあここがゴールじゃないし、まだやっと上につながるスタートラインに立てたので、11月に向けてまた10月から頑張っていきますので、応援よろしくお願いします。津波津波泣くな。タイミングが大事だぞ。津波泣くな。どうもありがとうございます。白方キャプテンが言ったように、まだゴールではないんで、この先、僕たち人生を全員かけて戦いますんで、応援よろしくお願いします。お母さんありがとう。お久しぶりです。お久しぶりです。最近ちょっとやっぱ僕の声がなかったから一つになれなかったのかな。じゃあ皆さんいつも通り僕の声に合わせて手を叩いてください。いきまーす。和歌山ファンなら手を叩こう。マイクファンなら手を叩こう。マイクファンなら手を叩こう。マイクファンなら態度で示そうよ。ほらみんなで手を叩こう。